宮崎駿監督作品魔女の宅急便、魔法使いの少女キキの成長を爽やかに時に切なく描いた夢いっぱいのファンタジー。9月16日金曜ロードショー。こんばんは、ビューデンの石川梨香です。モーニング娘。の田中玲奈です。私たちは今東京都現代美術館で開催中のハウルの動く城大サーカス展に来ています。はい、いやすごい迫力ですよね。大きい ね、リアルでもうすごい。じゃあ今夜はここから夏休みジブリスペシャルと題しまして、スタジオジブリの秘蔵映像をたっぷりお伝えします。今夜は夏休み特別企画でお届けします。宮崎駿監督のテレビ初公開作品などスタジオジブリの短編集を一挙公開。そしてテレビ初登場、映画猫の恩返しをノーカットでお届けします。あ、あ、バロンの舞台すごいこんにちは。こんにちは。すごい、見てちゃんと肉球まであるけど、ほら、あ、すごい、かわいい舞台だよ舞台。行くんですか？今日はね、この他にもジブリの仲間がたくさん来てくれるんだって。行こうんだ。ほら、歩いて早く。置いてくれ。早く、レイナ早く。ちょっとレイナちゃん強引ですよ。さあ、二人を待っているジブリの仲間とは。うわー、すごいよ。あー、待って待って、顔なし。動いてる、ハウルの城が。本当に動いてる。いや、すごい、こっち来て。怖い。怖い。ちょっと怖い。レイナ、顔なしがいる。おいおい。オイラを忘れていないか？なになに、え、ひどいよ、冷たいよ。あ、ひ、ひ、え、あ、ひ、ひってそれひだけどさ、うん、名前があるんだよ。知ってるよね。知らないの？ね、知ってますよね。出るよ、ハウルの城に出てくるカルシファーだよね。ね、会いたかったんですよね。かわいくない？かわいい。嬉しいな、田中玲奈ちゃんに会いたいなんて言われちゃって。本当にご主人さんじゃないですか。お、どうしたんですか、こんなところで。どうしたって、だって僕これだもん、うん、これこのカルシファー、え、カルシファーの声、うん、おいら火の悪魔カルシファーって言うんだ。カルシファーだ。すごい。実はガシュウィンさん、ジブリ作品の声優として活躍しているんです。おいらは火の悪魔カルシファーって言うんだ。おいらかわいそうな悪魔なんだ。契約に縛られてここでハウルにこき使われてるんだ。それだけではありません。千と千尋の神隠しではこんな声も。ハク様、どこ行っておった？人か？ところでジブリでは長編映画だけでなく短編作品もたくさん作ってるんですよ。知ってました？